ばんは、めぐっぺです。今日はゴールデンウィーク最終日ですが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。今日のトピックですが、先週、先々週に引き続いてボキャビルのお話をまだします。まだまだやります、ボキャビル。ということで、今週は何のボキャビルかというと、動物を使った言い回しのお話をしようと思います。意外といろいろあるんですよね。で、私昔こう勉強してる時に動物の言い回しのフレーズを覚えるの結構好きだったんですよ。っていうのが、英語の単語って単語そのものでもすごいいろいろ意味があるじゃないですか。で、その例えば動詞に前置詞をつけると、その一個の単語が持ってる単語プラスでいろんなこう意味になったりとかして、それはそれですごい覚えるのは楽しかったんですけど、意外とこの動物の言い回しとかが日本語の雰囲気をこう持ってたりとかするので、あ、似たような言い方するんだとか、そのあー、そうやって言うんだっていうのを知るのがすごい面白かったんですよ。なので今日はそういうちょっと面白い言い回しを皆さんにこう覚えていただく楽しみを知ってほしいなと思ったので、お話ししたいと思います。例えば昨日みたいにこうザーッと雨が降った時の言い方として、 Rain cats and dogs と言います。猫と犬がいるとこうキャンキャンワーワーっていう感じですかね。キャンキャン、ミャーミャーですかね。その雰囲気がこうザザブリっていう意味になるそうで、なんか面白くないですか。で、他には slippery like an eel。 イールってこう、なんていうんですか、ナマズとか、ああいうこうニュルニュルしたこう生き物のことですけど、 slippery、 こう滑りやすい、ナマズみたいに滑りやすいっていうことで、のらりくらりっていう意味があります。他は、white elephant。これ私よく人に言うんですけど、言うっていうか教えるんですけど、無用の長物？要は無駄なものっていう意味なんですけど、白い象が無駄っていうのがすごい不思議で面白かった記憶があります。で、あとは、let sleeping dogs lie。 寝た子を起こすなっていうことですけど、要は、触らぬ神にたたりなしっていう意味があります。寝ている犬は寝かせておけっていう、そういう、もう直訳するとそういうことなんですけど、意味としては、触らぬ神にたたりなしっていう意味になります。で、あとは、rat race。ネズミの競争っていうことですが、まあ、その、せちがらい世の中で働いても働いてもお金がたまらないみたいな、そんな意味があるそうです。で、あとは、black sheep だと、厄介者っていう意味になったり、drink like a fish だと、大酒飲み。work like a horse っていうと、よく働くっていう意味。で、さっきの象とはまたちょっと違った意味の象の使い方なんですけど、good memory like an elephant っていうと、すごい記憶力がいいっていう意味になったりもします。というわけで、こういうちょっと変わった言い回しを知っているだけでも、英語のボキャブラリーの幅が広がっていくので、ぜひ、単語だけを覚えるのではなくって、ちょっと違った言い回しなんかも意識して覚えるようにして、ぜひ、英語をこうもっと広く捉えて楽しむようにしていただけたらと思います。はい。英語には単語そのものでもすごいたくさん意味があるんですけれども、その中でも今日は
動物を使った言い回しもたくさんあるっていうことがポイントでした。That's all for today. Thank you for watching. Bye bye.